ジャイロキャノピー不動車を買ってきました。普通に乗れるくらいですとはしていきます。今回は駆動系周りをリフレッシュしていきます。プリ、クラッチ、ベルト。レース内は、やっぱり、すごい、汚れてますね。オイルやベルトカス、で、やばいですね。ベルトは、見た目は大丈夫そうですが、前の持ち主様がいつ交換したのかわからないので、今回は新品に交換します。プーリーの状態は良さげですね。プーリー本体は削れはないですね。ここがよく削れてダメになるみたいです。プーリーとボスのガタつきもないですね。このまま掃除だけで使えそうですね。ウェイトローラーは少し削れていますが、全然使えるレベルではないかと思いますが、今回は新品に交換します。クラッチはなんかやばそうですね。クラッチ、シュー、ダメそうですね。
ずは、ケース内の汚れをきれいにしていきます。汚れがすごすぎるので、パーツクリーナーだけだと何本使うかわからないので、ガソリンであらかたきれいにしていきます。今回は3箇所ともオイルシールを新品に交換予定なので、あらかた汚れが落ちたらパーツクリーナーで流してきれいにしていきます。モーターのギア部分やパーツクリーナーで古い固まったグリスを取ったので、綺麗なグリスを塗っていきます。
ジャイロキャノピーは、ここのオイルシールからよくオイル漏れするそうですね。今回3箇所とも新品に交換します。ジェネレーター側のオイルシールももちろん新品に交換します。オイルシールを外す特殊な工具がないので、ドリルで穴を開けてからビスを入れて引っこ抜きます。シリコングリスを内側だけ塗っておきます。オイルシールが入りづらい時はゴム手の指先を切ってシャフトにかぶしてから入れると、新品のオイルシールの内側を傷つけずに入れやすいですよ。オイルシール交換終了です。次はプーリーを見てみます。サイドのプラスチックの部品とウェイトローラーは新品に交換します。ウェイトローラーは少し削れていますが、まだ使えるレベルではないかと思いますが、今回念のため新品に交換します。
次は、クラッチを見ていきます。内側を軽くテーパーを当てておきます。ピンの穴、ベアリングのガタつきはなさそうですね。こっちはオイルシール、パッキンはダメですね。変形してます。内側に傷が入っちやってますね。安いパーツなので、こちらも新品に交換します。
ラッチ周りで交換するのはこちらの部品です。こっちのパーツは再利用します。純正部品が届いたので交換していきます。見立ててるところの動画が撮れてなかったです。すみません。とりあえず、組み立て終了です。
れで、工藤圭のリフレッシュが終わりました。最後まで見ていただきありがとうございました。よかったら、いいねとチャンネル登録をお願いします。